私の生まれた国はアフリカのタンザニア、青年海外協力隊の人と出会い嫁いできました。私のふるさとには四つの宝物があります。お年寄り、子供たち、障害者、そしてお客様。金や宝石がたくさん取れるけど、弱い人こそ大切にして、助け合って生きる。シーシーソーテサワサワ、人間の価値は皆同じ。シーシーソーテサワサワ、私たちは同じ。日本では子供が殺され、子供同士でさえ殺し合う、そんなニュースが流れるたび涙が溢れます。タンザニアでは殺されて死ぬ子供なんていない。でもたくさんの子供たちが病気で死んでゆく。どうか子供たちをください。子供はみんな神様の子。シーシーソーテサワサワ、人間の価値は皆同じ。私が靴屋さんで靴を手に取って選び、買おうとすると店員は私を追い出した。私の目の前でその靴を拭いていた。道で泣いている私を誰も助けてくれなかった。私のこの手が汚いですか。私はただお母さんに送る
ちは皆同じ。